はい、どうも皆さんこんにちは、おはようございます、こんばんは、ハトクマです。アーノルドクラシックアップデート、残念なニュースからいくよ。アンドリュー・ジャックのアーノルドクラシック全部ね、もう出ないよって言いました。アンドリュー・ジャックドといえばですね、もう声はダメなのか、俺の今のだけなのか。アンドリュー・ジャックドはですね、まあ、昨年のミスターオリンピアで、まあ、トップ5入りを果たしまして、まあ、一躍、まあ、もともと有名選手だし、まあ、トップ選手なんだけど、まあ、さらなる、まあ、要はだから優勝候補ね、オリンピアの、っていうところまで、もうググッとね、上がっていきました。まあ、今年はですね、アーノルドクラシック2大会エントリーしておりまして、まあ、こう、早くからね、アンドリュー・ジャックド見れるということで、日本のね、筋肉ファンの皆様も楽しみにしていたのではないでしょうか。ただですね、アンドリュー・ジャックド、まあ、いろんな理由があるらしい。いろんなことが一気に起きて、まあ、ちょっと 100% で出れないと。で、100% で出れないのが分かってるなら出るわけにはいかないということで、今年のアーノルドクラシックすべてキャンセルとなりました。まあ、残念ですけど、まあ、オリンピアでね、まあ、その 100% のアンドリュー・ジャクド見れるっつうのね、楽しみにしていきたいなと思います。でですね、まあ、この欠場というのがね、まあ、起きましたんで、まあ、アーノルドクラシックラインナップもう一回見ますと、こんな感じね、バービオンとなっておりますが、まあ、間違いなく、まあ、トップ5候補、いや、もうトップ3候補でも、あったんじゃないかなというね。まあ、その選手がいなくなれば、まあ、ハディ・チョーパン、サムソン・ダウダ、他誰だというところで、まあ、出てくるのが、まずね、ルビエル・モスケラ。まあ、筋肉のサイズだけで言えば、このアーノルドクラシックで一番でかいと思います。特に、下半身に関しては、ほとんどのプロボディービルダーが、まあ、細く見えてしまう。そんなね、異次元な男でございます。首ゴジラ、足ゴジラ、もういろんな言われ方されておりますが、まあ、間違いなく昨年デビューした中でもですね、もう、要注目な男でしょう。まあ、そんなルビエル・モスケラもいるんですが、ハトクマは、こちら、ホース、マルチェロ・ディ・アンジェリス。彼をですね、推したいなと思っておりまして、まあ、ホースが、ダークホースになるよ。はい、って言ったようなね、まあ感じなわけですよ。まあこのマルチェロに関しては昨年プロデビューいたします。だからまあルビエル・モスケラと、まあ、同級生というかね、プロデビューという意味では、まあ同級生になるわけですが、まあルーマニアマッスルフェスタっていう大会に出て3位に入りました。まあ、この大会はね、サムソン・ダウダも出ていたりとか、ネイサン・デ・アシャも出ていたりとか、まあ、多くのトップボディービルダーが参戦していた中で、まあ、トップ3にね、入るというね、まあ、素晴らしいね、まあ、大会の結果を残しました。で、まあ、このマルチェロ・デ・アンジェリスという男はですね、そもそも、クリバムに勝てるかもしれない男として、まず有名になりました。もう見てこれ、めっちゃもう綺麗でしょ。もう芸術。もうこれアマチュアの時の映像ですけど、これを見たね、まあ、多くのファンがやーべーよこれって。そしてまあこの人がクラシックに行くと言ったので、まあクリバム、まあ絶対王者ですよ。まあ今も絶対王者だよ、誰が倒せんのって。だその男を倒すんじゃないかと、まあかなりね期待された選手でございました。ただ、まあ、このマルチェロですね。まあ、クラシックのプロ大会に出るべく減量していたんですが、あり余る筋肉量。絞りきれなかったっていうか、筋肉がね、もうすごすぎたんだよね。まあ、体重制限間に合わず、辞退いたしました。まあ、この時はね、まあ、うわ、マジかーって、めっちゃショックだった人ね、多いんじゃないかなって思うんだけど、まあ、じゃあ、筋肉どんどんつけりゃいいじゃんっていうことで、オープンボディービルにね、行きました。ぬあんとね、クラシックに出ようと思っていた時と比較すると、15キロ、筋肉だけで15キロ、増大させました。だからこのまたさ、筋肉をどんどん増やす才能っていうのもやばい。もう本当に今ね、大人気、大注目の男なんですが、ただですね、まあ、左はアマチュアの時かなと比較すると、筋肉をめちゃくちゃ増やしました。それによって足が太くなった、背中が広くなった、分厚くなった、いろいろと、まあ、強化された部分はあるんですが、彼の強みであるウエスト、
このウエストの細さというところがちょっと失われてきているのではないか。右の、まあ、プロの時のねバックリラックスポーズを見るとちょっと太くなっているじゃないですか。なのでこのあたりがちょっと心配という声もあるんですが、まあそうなんだけど、ただまあフロントポーズでね、フロントダブルバイとかを見る限りではまだそのウエストのタイトさというかね、周りの選手と比較してもそのプロポーションの良さというところはまあ保たれていたので、まあそんなに気にならないのかな、どうなのかなとは思いますが、まあもちろんですね、ここから先どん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 筋肉をもっともっと増やすってなった時にどうなるのかっていうのはちょっとわからないので、まあ心配なことにはね変わりはないですが、ただ今とにかく優勝候補としても見られております。だからまあホースがねダークホースになったなんて言われているわけですが、もう見てよ、このアーノルドクラシックに向けてのアップデートだって、まずこの股間からね足が生えてます。足が生えてるんですよ。この内転側も外側側も外に大きくね曲線描きながら太さがあり、膝があり、その下ふくらはぎもまた広がるようなまあ大きさがあるということで、まあこの足だけでボンキュッボンが出来上がっております。でお腹もまあその前から見たら本当にそんなにね違和感なく、腹筋もね割れてボコボコしておりますし、背中の広がりがあって胸のボリュームがあって、また肩のねこの立体感張り出しというのもありまして、とにかくメリハリがすごい。そしてまあこの大会に出ていた時の足なんかを見ると、カットなんかもね細かくて、まあ、もう一人楽しみなルビエル・モスケラと比較すれば足の太さはさ、それはもう全員細く見えるんだよ。ただ、このルビエル・モスケラにはないプロポーションの美しさ、カットの細かさっていうのが、このマルチェロにはありますので、マジでこれはね、期待できるんじゃないかなというところなわけです。ジェイ・カトラーも、そしてフレックス・ルイスも、多くの選手が素晴らしいフィジークだと、これはやばいと言っております。もう本当に世界中もファンだけではなくて、現役のプロとか引退したね、ボディービルダーたちが絶賛する体。それがマルチェロ・ディ・アンジェリスです。めっちゃ笑ってる顔だけどさ、ほんとこの顔でステージ立ってトロフィー掲げてる。そんな可能性だってあります。もちろん今回出てくるのはハディ・チョーパンだったり、サムソン・ダウダだったり、とにかく今のオリンピアトップにね、君臨している男たちです。なので、もちろんこの人たちが優勝する。まあ、それが、まあ、当たり前なのかもしれないし、まあ、このマルチェロが優勝するわけないよって思っている人もいっぱいいるかもしれませんが、ニック・ウォーカーをね、思い出してください。ニック・ウォーカーは、まあ、大会で優勝したりはしてたけど、その優勝した年でそのままアーノルド初登場で優勝しました。びっくらこだよね。まあ、そんなことが起きることは十分あり得ると思います。もちろんですね、ハディ・チョーパンとか、サムソン・ダウダが破れれば、これはむちゃくちゃなね、ニュースなわけですけれども、それが起きるかもしれない新たな大スター、マルチェロ・ディ・アンジェリス。アーノルド・クラシックまで残すところ2ヶ月切って、もう7週間ぐらい7週間もないのかな、もうそんなところまでねやってきました。皆様ぜひご注目ください。ということで今日の動画はこれで終わります。皆様のアーノルドクラシック楽しみな選手はぜひコメント欄に書いてください。今日も動画見ていただきありがとうございました。帰り際ぜひハトクマチャンネルの登録もよろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。それではバイチャッ。